ちょっとやって俺の生地が完成した。ところに。俺が嫌なアスパラガス嫌なこのとんがったスノーピーク藤本なんかめっちゃホタテ入れ出した。だってひれ出したね。やばいやだ。かっこいいな。まだ燃えよう。呼吸しようだ。呼吸するんですよ。弱ってきたら弱る。できるゲームをして。パパ。あっち座れないんだけど。もう座れ、上で食べ物で買ってきたけど。今ねえタイミングで来る。いいタイミング。風がねえから。なあそう風がね今日。
食べちゃえ。焼いとる。注意。取れんって。十分熱ね歯医者か。なんちがなんかベロに触れた瞬間が熱い。こんぐらいかと思う。え